脳性麻痺があると体が思うように動きにくいことがあります。それは足や手が突っ張ったり動かしにくくなる軽縮のためかもしれません。でも突っ張りを少なくしたり歩きやすくしたりするための治療があります。すぐに変わるわけじゃないけれど、少しずつ突っ張りが良くなって動きやすくなると思います。一人一人できることや難しいことは違います。軽縮の治療はその目標をみんなと一緒に考えることがとても大切です。きちんと立てるようになりたい。もう少しスムーズに歩けるようになりたい。体が突っ張ることで起こる痛みを取りたい。夜ゆっくり眠れるようになりたい。皆さんの困っていることやこうなりたいがヒントになります。お薬や注射、手術など治療にはいろいろな方法があります。病院の先生やリハビリの先生、看護師さん、たくさんの人と一緒に考えましょう。脳性麻痺のお子さんっていうのは運動しようとすると変な力が入ってしまうってことがあって、そうするとうまく手足を使うことができない。特に足がそういう傾向にあるんですけれども、ひどい子になると手も使いにくくなっちゃうんですよね。この力が入りすぎちゃうことを軽縮っていうんです。上手に動かそうとする力と上手に止めようとする力っていうのが噛み合わないのが脳性麻痺の子たちの特徴なんですね。力が入りすぎちゃう時に特に運動に支障が出てくるので、それを上手に力を抜くっていうことが大事で、私たちの脳性麻痺の治療っていうのは力を抜いて上手に、体を動かせるようになるようなことを目指しているんですよね。軽縮の治療は理想的には早ければ早い方がいいです。でもできれば、小学校上がるまでぐらい、遅くとも10歳ぐらいまでには治療したいと思います。突っ張る力がどんどん強くなると、本来リラックスしなきゃいけないところもずっと突っ張っちゃうわけですよ。体が固まっていくと拘縮っていう状態になるね。で拘縮になっちゃったら筋肉を緩めてもう固まっちゃってるので関節がね、そういった時は関節の手術をしたり骨を切る手術をしたりっていうふうにしないといい姿勢にならないわけですよ。例えば足がすごく突っ張っちゃったら車椅子に乗せてあげようと思っても足がピンって伸びちゃって乗れないわけですよね。そういったことがならないように軽縮の段階で治療することが大切だなと思ってる。軽縮の治療はざっくり言うとお薬飲んで治す方法、それからリハビリテーションで頑張る方法、それから、私たち外科医が何かの手術をする方法ってあるんですけども、脳外科医なので特にその手術の話をしようと思うと、体をね柔らかくするお薬を24時間じんわり効かせるようなポンプを入れるっていう治療があるんです。これはすごく病気の重い寝たきりの人でも治療ができるんです。一方背中の、神経で、変な信号を出しちゃってる神経があるので、その変な信号を出してる神経を切るよっていう手術は、これは子どもの頃しかできないんですね。でどれがこの子に必要かっていうのはやっぱり先生方と相談をして、それからどこをゴールにするかっていうことも大切なことなので、何を目標に治療するかっていうことも含めていろんな選択肢があると思うから、それを考えて組み合わせて治療していくことが大切だと思います。ゴールについて重い方の子から言うと、寝たきりの子で自分で歩いたり動いたりもちろん できないんだけど、ずっと体が固まってるととっても筋肉つらいんですよね。多分言えないけど痛いんじゃないのかなって思ってるんです。痛みがリリーフできるかもしれないし、それから姿勢がねこれ以上曲がっていくことを防げるかもしれない。そういうことをゴールにするってこともあります。とにかく日常生活を少しでも楽にしてあげたいっていうのが目標。一方さっき変な神経があってそれを切りますよっていう、その治療は脊髄後根切断術っていう治療なんですけど、これは歩かせてるたい、あるいは歩いてる子をもっと上手に歩かせてあげたいっていう治療なので、目標がおのずと違うんです。だから手術した後歩くリハビリテーションを一生懸命しましょうねっていうことになるのね。
一定のゴールをクリアするとちょっと安心しちゃうんですけれども、もう少しできること、もう少し治療できることってきっとあると思うので、それを一緒に共有して、お父さんお母さんお子さん、そして私たちと普段見ている小児科の先生でも整形の先生でもリハビリの先生でも構わないので、些細なことでも生活は随分変わるから、ぜひ何かもっとやりたいことあるんだけどって思ったら少し相談してもらったらいいかなと思います。脳性麻痺を諦めないでっていうのが私たちからのメッセージですね。